故郷からの刺客か、それとも警察の水を犯すものか。生物の姿形を羨み、純粋はあらゆる形へと変化する。誤解用にもなれる。それが水の力。地上の生き物は盤石な足場を失うことで力を失うだろう。いかようにもなれる。それが水の力。尊さをわからぬのなら水の恐怖も知らないだろう。足場を奪われた感覚を味わってみるがいい。いかようにもなれる。それが水の力。しかし川や湖があり、空から雨が降る限り水は消えない。気持ちいい。